今日はお肉です。がっつり焼きます。いい感じ。よっしゃよっしゃよっしゃ。乾杯。おはようございます。現在朝6時ちょい過ぎ、トイレに向かっております。
めっちゃトイレ行きたくて珍しく早起きしました。いやー、朝からこの桜の景色を見ながら目覚めるのはすごいいいですね。振り返った我が家が素敵です。桜があるだけで全然ちゃうね。さすがに桜があるせいでいつもよりは人が多いかな。それでもここでこれぐらいの間隔は空いてます。人が少ないのはいいけど、何があってトイレが遠いです。本当はね、この場所を狙ってたんですけどね。ここはね、三方向をね、桜に囲まれてすごいいい場所なんですよ。でも、昨日、ちょっと寝坊してたせいで、来た時にはすでに幕が張ってありました。残念。来年頑張ります。来週桜があればいいけどな。ダメやろな。ちなみにトイレに近い方のサイトだと、やっぱりこっちの方は多いですね。こっちのサイトはね、何がいいってね、一人一本、サイトごとに桜が一本独占できるんですよ。こっちも別にいいんだけど、ちょっと今は間隔が狭いかなと思って、こっちには来てません。今日の朝食の完成です。では、いただきます。